男がセスナを操縦していると、前方に不気味な雲の塊が現れた。近づいてみると、それは巨大なミツバチの群れだった。男が反応する間もなく、ミツバチが機内に侵入して激しく刺してきた。慌てて高度を上げて逃れようとしたが、情報の旅客機に衝突してしまった。旅客機は緊急上昇で回避を試みた。だが次の瞬間、コックピットに亀裂が生じ、女性機長は一瞬で吸い出された。コックピットの穴は座席で塞がれたものの、機体の天井は引き裂かれていた。乗客たちは次々と振り回された。アテナは必死にコックピットへ這い進んだ。副操縦士は負傷して意識が朦朧としていたが、それでも懸命に機体を操縦していた。自動操縦を起動した後、彼は気を失った。無線機は壊れ、管制塔と連絡が取れない。アテナは911に電話するしかなかった。指令センターは直ちに周辺空域の航空機を退避させ、機構教官による遠隔指導の手配をした。だが操縦パネルのボタンは複雑すぎて、アテナには全く区別がつかない。少しでも間違えれば墜落して全員死亡だ。危険的状況の中、一人の少年が的確にボタンを指さした。彼の助けを借りて飛行機は無事に旋回できた。だが状況が落ち着いたのもつかの間、轟音が響いた。天井に挟まっていた破片が気流に巻き込まれ、機体の天井に大きな穴が開いた。荷物が次々と機外へ吸い出されていく。警報が鳴り響き、飛行機はバランスを失って急降下を始めた。教官の指示のもと、少年は手慣れた様子で操作を行い、ようやく機体は安定を取り戻した。機器は一時的に去ったものの、飛行機はいつ空中分解してもおかしくない状態だった。その時、意識を失っていた副操縦士が目を覚ました。だが次の瞬間、突然床に崩れ落ち、呼吸が急速に弱まっていった。彼らは再び絶体絶命の窮地に立たされた。アテナは必死に救命処置を施した。しかし今度こそ、機長は完全に息を引き取ってしまった。だが、今は悲しんでいる暇はない。まず飛行機を着陸させなければならない。インストラクターの指示を頼りに、アテナは何とか操作をやり遂げた。しかし、着陸態勢に入ったその瞬間、まさかの再びアクシデントが起きてしまった。機体は瞬く間にバランスを失った。